く頑張ってきたなって思ってもいいじゃないですか。はい、皆様こんにちは。大福まめこです。いつもご視聴ありがとうございます。今回は久しぶりのおしゃべり動画やってみようと思います。飲み物もね用意して、皆さんもリラックスしてお茶会でもねしてるような雰囲気でお楽しみください。今年1年の振り返りを皆さんと一緒にやっていこうと思います。グッドボタンやチャンネル登録、そして通知のベルボタンもよろしくお願いいたします。コメントで応援をいただけるととっても励みになります。 SNS もいろいろやっておりますのでフォローよろしくお願いいたします。なんかもうあっという間に年末ですよね。皆さんどんな1年でしたか？私はね、今年の動画で言うと10月にこの前兆ある人苦労の人生終わりますっていう動画がすっごい伸びて、登録者の方がたくさん増えました。でね、一気に3万人から5万、もうすぐ6万人になろうとしてるんですけど、なんか本当に今年の後半からすごい勢いがついたんですよね。で、私今年の初めにね、引き寄せノートっていうのを作ってるんですけど、今年で、チャンネル登録者5万人を目指すって書いてたんですよね。それが想像を超える形で早く達成できたので、まさに想像を超える引き寄せ、宇宙からのギフトをいただいたなって思っています。でもね、まさに動画の通りで、私もね今年の前半は結構大変だったんですよ。そう、3月にね私肺炎になっちゃったんですね。で、検査をしたらコロナではなかったんですけど、なんか原因が結局わからないままだったんですが、肺炎になりまして、でそれでしばらくね動画の方もお休みしてたんですけど、もう咳がね朝まで止まらなくて、もう全然寝れなくて、めちゃくちゃしんどかったんですね。でね、もう子供の時以来もう40度ぐらいの熱が出て、でそれがねなかなか下がらなくって、本当もう死ぬかと思いました。でね、視聴者さんからもう咳が止まらないってねツイッターとかに書いてたら、玉ねぎをね輪切りにしたのを枕元に置くといいよって教えていただいて、それね実行してみたら本当に咳がよく止まったんですよ。でね、お医者さんから咳止めをもらったり、あと市販のね咳止め薬を飲んでももう効かないぐらいひどかったのに、肺もねこう点々点ってもう真っ白になってたので、それでもなぜか入院しなかったんですけど、でもそんなしんどい状態だったのに、その玉ねぎのね輪切りを置いたら本当に咳がピタッと止まって、朝まで眠れたんですね。もう私玉ねぎ様々だったんですよ。でね、もう玉ねぎがないと夜寝れないような状態になってて、輪切りにしたやつをね午前中半分、午後から半分使って、であっという間に1個なくなっちゃうんですけど、パサパサになるんでね。でそしたら一緒に住んでるパートナーにね玉ねぎ買ってきてって頼んだのに、ある時ね玉ねぎを買い忘れて他のものをなんかいろいろ買って帰ってきたんですよ。で私ねもうブチ切れちゃってなんで玉ねぎ忘れるのとか言ってね、もう本当に怒り狂っちゃって、私こんなに死にそうなのにみたいな、もう本当にねもう玉ねぎが命綱みたいになっててなんか本当あの時大変でしたね。でそれがあって肺炎が治ってね、でその時に実は動画にもしてるんですけど、悟り体験っていうんですか、悟りの一別体験って言われている体験をしまして、でそのこともね動画の方でちょっとご紹介しているので、また詳しくお知りたい方はご覧ください。なんかねその後からちょっとねなんかこう弾みがついたっていうのかな、すごく運気が好転したなっていう感じがするんですよ。だからまさにね動画もう本当に私自身も実感していることで、動画はね以前の私の人生で最も苦しかった時のことをね動画にしてるんですけど、年単位で言ってもそういうのあるんじゃないかなって私今回感じたんですよね。で前半すごく苦しい思いをしたら、なんか後半ねすごくパーッと開けていいことがたくさん起こるようになりました。でその3月の肺炎が治って、で7月にね今のこの住居に引っ越しをしたんですよ。でそのね引っ越しの時もね、これもね動画にしてるんですけど、これがまたねパートナーなんですけど、車の免許証をねうっかり執行しちゃってて、で引っ越しでねレンタカーを借りようと思って手続きをねネットでしようとした時に免許証の期限が切れてることに気づいたんですね。
でこれから引っ越しでねいろんなものをね、業者さんも頼むんだけど細かいものをいろいろ自分たちで運びたいじゃないですか。でその時にねもううっかり執行してるって分かって、もう本当にねなんでこんなねいろんな困ったことが起こるんだろうってちょっとねマジで落ち込んだんですよ。でもその時にね、ちょっといろいろね動画にしてるんですけど、ラッキーなねこともあったりして、でねポッキーの箱にねようこそ新天地へっていうお告げがね書かれていたりとかして、それがまさにこう本当になっちゃったりして、なんか不思議なね出来事がありながらも、無事にね引っ越しは終わったんですけど、私的にもすごくね気に入った物件に引っ越せたし、で環境がね変わったからなのか、なんか一気にねこの前半の落ち込みから抜けて一気にこう運勢の流れが変わったような感じがしましたね。ただねそのパートナー的にはね、そのうっかり執行もあったし、あと9月にねコロナにかかっちゃって入院したんですよね。で私もねその看病で大変だったんですけど、でも私はねコロナに感染しなかったんですよ。不思議ですよね。だからね肺炎になった時もしかしてコロナだったのかなと思ったんだけど、でもその時2回コロナの検査したんだけど陰性だったので、今のところまだかかってないっていうことになってるんですけど、なんか謎ですよね。でパートナーもねコロナが治って、退院できて、で10月ですよ。10月にその一気に伸びた動画、この前兆ある人は苦労の人生が終わりますよっていう動画出して、でそこからね登録者がもうトントントンと伸びていったんですよね。で苦労の人生がね終わりますっていう動画だったので、今本当に辛い人がねたくさん来てくださって、で私のね動画を見て元気が出ましたとか、また頑張ろうって思いましたって、勇気をもらいましたとかね、本当にたくさんコメントいただいたんですね。もう本当に私も嬉しかったです。なんかね動画大変な時もあるんだけど頑張って作ってきてよかったなって心から思いました、皆さんありがとうございます。であれから皆さん落ち着かれたでしょうか。で今月の21日、ついこの前の土曜日ですけど冬至もありましたよね。で風の時代に本格移行してから初の冬至っていうことでね、もうすごくエネルギーがね大転換する、もうビッグチェンジとも言える転換期だったんですね。なのでこれまでね本当に辛いことばっかりだったっていう人とか、頑張っても頑張ってもなかなか結果がね出なかったっていう方とかもね、ここから本当にね風に乗って運気がねパーッと開けるような感覚を得られると思うので、諦めないで頑張ってほしいなって思います。またね来年の目標を立てる前に私の風の時代の動画をねもう一度参考にしてもらって、どんな生き方をしていこうかなって、どんな風に今年1年過ごそうかな、どんな意識を持てばいいかなっていうことをね参考にしていただければなと思います。風の時代はねいいことも悪いこともこう叶うスピード感が本当に上がるんですよ。ネガティブなね愚痴とか不満ばかり言ってる人はやっぱり返ってくる反応、悪い反応になっちゃうんですけど、その悪いことがねパンと返ってくるのも早くなりますし、逆にねやっぱりポジティブな言葉を使ってポジティブな意識を心がけている人はやっぱりいい反応がね返ってくるのもすごく早くなるんです。ですからね何かこうチャレンジ、新しいチャレンジをしたことの結果が出るのもね早くなると思うので、今まで新しいことをね始めることに躊躇していた人とか、なんかこう気遅れしちゃってね、私なんかがこんなことやってもいいのかなとか、結果が出なかったらどうしようとかってね不安な人もいると思うんですけど、なるべくねできること、そんな無理してね背伸びしないで自分ができる範囲のことからねぜひ来年はねチャレンジしていただきたいなと思います。それでねここからが実は本題なんですけど、年末っていうことでね、この前も金運アップのね動画を出したんですけど、皆さんね開運日たくさん目白押しなので、断捨離とかね、あとお財布の買い替えとか、お部屋の模様替えとかね、いろんなね開運行動されると思うんですけど、まずはね私今回言いたいのは、今年1年本当にね私たちよく頑張ってきたよねって自分を褒めてあげてほしいんですよ。世の中、政治と金とかね、103万の壁のね、議論とか闇バイトとかね、詐欺事件とかもいろんなことがあったじゃないですか。それでもね私たちこうやって今生き抜いてるんですよ。これだけでも本当に奇跡的なことなんじゃないかなって思うんです。
で実はね、私たちって今ね生きている皆さん本当に強運だってことなの。いつも例えば自分をね守ってくださっている、ガイドさんとかね、天使さんとかご先祖様とかね、神様とかいろんな人にねありがとうって言ってると思うんですけど、自分自身にねありがとうって皆さん言ってみましょうよ。もうね自分をねこうやってギュってね抱きしめてあげて、ありがとう、偉かったねって、本当によく頑張ったねってもうたくさん褒めてあげてください。でね、皆さんお仕事とか、子育てとか家事とかでね、どんな体の場所をよく使いますか？私はねやっぱり動画作りしてるので、パソコンでね文字を打ったり、あと編集ねする時にマウス使ったりするので、手ですね。手をすごくよく使うのと、あとは目かな。目をすごく使うので時々目薬をさしたりしてるんですけど、あとはね、頭で考えたり、お話しするから口とかもかな。皆さんもねお仕事で、手とか足とかね、腰とかね、本当にもう酷使してると思うんですね。でそのね自分の頑張った体の部分をねこうやってさすってね、ありがとう、ありがとう、頑張ったね、よく頑張ってくれたねって褒めてあげてほしいんです。でね、水仕事をした後にハンドクリームを塗ってねお手入れをしたり、あと男性の方なんかはね手にね豆ができてたり、皮むけしてたりとか、あと日焼けをしてね、もう外の仕事の方なんかはね手の甲にシミができてたりとか、いろいろねトラブルなんかもあるかもしれないんですけど、そういうのって本当によく頑張ったもう証ですから、もう勲章みたいなものなんですね。ですからそういうの全部含めてね、ありがとう、ありがとう、頑張ったねって言ってあげてください。赤ちゃんのね背中とかねペットのね背中をトントンってするような感じで手をねトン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 ってしてあげるのもいいし、あとはね腰が痛い方はね仕事中でも時々ねこうやってひねったりね、ぐーっと伸ばしてねストレッチをしたりとかね、あと手のひらをね指を開いてねグーパーグーパーねしたりとか、こうやってるとね血行が良くなってくるでしょ。この指をねこうやって時々ねこうやってマッサージしてさすってあげたり、指のね爪と爪のの横をねこうやって押してギュッギュッて押してあげるとね、爪の先まで血行が良くなるんで効果的なんですよ。自分のね体の血の巡りをね感じながら、時々自分のねいつも頑張ってくれている体の部分をいたわってあげるようにしてみてください。そしてねこの言霊ですよね。ありがとうとかね、大好きだよとか、愛してるよとかね、いつも頑張ってくれてるね、すごいね、偉いね、ありがとう、こんな言葉をね自分の体に言ってあげてください。私ね今こうやって口に出してるだけでもう体がねもう汗かくぐらいポカポカあったかいんですよ。なので皆さんもねぜひ声に出して言ってみてください。でこれってね、ありがとうとか大好き、愛してるとかってこういう言葉は言霊なので、ものすごいエネルギーが宿ってるんですね。でそういう言葉をね向けられたこの体っていうのはすごく反応して、やっぱり血の巡りがね良くなるので、本当にポカポカあったかさを感じるんです。でね、その言葉を自分の耳で聞いてるとね、私ってこの言葉自分に言ってあげるの忘れてたなって思うんですよ。人にね言うのはすごく言ってたんだけど、自分に向けて言うのってやってなかったなって気づくんです。でこの前もね動画の中で過去動画の自分褒めの動画ねおすすめしてたんですけど、ぜひね自分にありがとう、大好きだよ、愛してるよって言ってあげてみてください。男性の方なんかね特に抵抗を感じるかもしれませんね。照れくさいっていうかね、で自分にね愛してるなんてね俺絶対言えないわ、いや無理だわとかっていう人いると思うんですけど、そういう方はね別の言葉で言い直してもいいんですよ。例えばいや俺なかなかイケてんじゃんとかねいや俺結構いい男だよなとか、いや俺今年めっちゃ頑張ったわとかね、そういう自分のね言いやすい言葉でいいので、自分にねたくさん褒め言葉とか感謝の言葉とかねぎらいの気持ちをねかけてあげてほしいんです。で大人になってくるとね、特に男性の方とかって、なかなか人をね褒めることはあってもそんなに褒められる経験ってないじゃないですか。若い時はね上司が褒めてくれたりしましたけど、自分がね年を取ってくるとそんなに褒めてくれる人とかっていないじゃないですか。
なのでね、自分で自分をたくさん褒めてあげてほしいんです。でね、私たち女性もね、子育てしてる人も、子育てがね終わっちゃった人も、あとお仕事してる方も、あとね専業主婦でお家のことをしてらっしゃる方も、いろいろいらっしゃると思うんですけど、なんかありがとうっていう言葉をね、人にはねすごく気をつけてね言ってらっしゃると思うんですけど、本当にこう自分に対して言うことってないなって思うと思うんで、この機会にね、年末、開運日がねたくさんあるので、そういうエネルギーの高い時にぜひ自分に対してね、いい言葉を、いい言霊をねたくさんかけてあげてください。でね、鏡を見ながら自分の顔に向かって言ってもいいですし、あと、口に出すのがねなんかちょっと気恥ずかしいんだったら、ノートに書いてもいいじゃないですか。そうやってね、耳で聞いたり、目で見たりね、あと口から出したりっていう、行動で示すことで、脳からもねきっと幸せホルモンがたくさん出てるんじゃないかなって思います。でね、じんわりしたね愛とか幸せを感じる、この波動がねまたいいことを引き寄せるんですよ。でね、スピリチュアルって結構頭でっかちになりがちなんですよね。いろんなね本を読んだり、動画を見たりしてね、勉強してどんどんインプットしていくと、知識はね増えるんだけど、どうしても頭でっかちになっちゃって、じゃあ実践してるかっていうとね、意外とそこがおろそかになっちゃう人も多いんじゃないかなと思うんですね。で、じゃあ実践ってねすごい難しいことしなきゃいけないのかっていうと、そういうことじゃなくって、私ね、今自分にありがとうって言ったり、いつも頑張ってくれてるところをねさすったり撫でたりとかって、こういうなんか基本的なことが実はすごい大事なんじゃないかなって思ってるんですね。でね、私の動画でも瞑想とかね、アファメーションの動画とかもあるんですけど、あとグラウンディングとかね、こういうねワークをするのももちろんいいんですけど、なんていうのかな、例えばお茶をね飲んでる最中に自分のね手をこうやって眺めて、年取ったなって思うこともあるんだけど、よく頑張ってきたよねって、なんか私と一緒にねついてきてくれたんだなって、でこの手で子供をね抱っこしたり、ご飯を作ったり、よく頑張ってきたなって思ってもいいじゃないですか。でね、男性の方々もね一生懸命ね頑張って重たいものを運んだりね、あとは嫌なね上司ともうまく付き合ったりさ、結構ストレス抱えながらもさ、なんか家で奥さんに愚痴を言わないように気をつけたりとかね、頑張ってこられたと思うんで、もう今年1年の自分を皆さんたくさん褒めましょうよ。でね、ほっこり心が緩んで、もう心も体もねポカポカあったかくなったらね、きっと来年いいことが起こるぞって思います。で、私のね過去の動画で、今ねすっごい辛いどん底の人とかもたくさん見てくださってると思うんですけど、もうね今年までの辛かったことは全部今年に置いていきましょうね。で、来年から新しい年にするぞって、自分はもう生まれ変わるんだね、風の時代の風に乗ってもう新しくもう生き直すんだっていう気持ちになって頑張りましょう。最近頑張ろうっていう言葉ね、なるべく言わないようにしてる人多いと思うんだけど、私頑張ろうって言葉が好きで、なんていうのかな、今頑張ってる人に頑張ろうっていうと、なんかもっと頑張れっていう意味になるとかね、すごく無理しちゃうっていうイメージを持たれてる方多いと思うんだけど、そうじゃなくってね、前向きな気持ちで諦めずに、腐らずに、もう前向いて進もうよっていう、なんていうか励ましの意味なんだよね。だから別に無理してでも、我慢していやいやね這いつくばってでもやれとかって言うんじゃなくって、なんていうのかな、その言葉自体にその心をねリフレッシュさせるような私効果あるんじゃないかなと思ってて、でやっぱり日本人がね昔からこの頑張ろうっていう言葉をね支えにして日本のね高度経済成長とかをね頑張ってきたわけだし、私ね本当に日本人の魂が入ったとってもいい言葉だと思ってます。だからね、私はね来年もやっぱり皆さんのために頑張ろうって思ってますし、皆さんもね何か今の自分を変えたいとか、もっといい人生にしたいとかね、私はこれから苦労とか我慢とかからもうおさらばして楽しく生きるんだ、そのために今できることをね一生懸命頑張ろう、こういう気持ちになっていただきたいなって思います。はい、ということで、なんか取り留めのない話ばっかりしてきましたけど大丈夫ですか
なんかね本当に今年1年ねよく頑張ったなって、私ね自分で自分のことすごい褒める人なんでやっぱりチャンネル登録者の方がねこんなにたくさん来てくださったのも本当にすごい嬉しくって、皆さんにもねもう感謝の気持ちでいっぱいなんですよね。本当にありがとうございます。そしてねいつもコメントねくださって、で私自身ね YouTube 登録した時に人のね動画見てなんかコメントすることって全然なかったんですよ。でそれなのにねこうやって自分が YouTube を始めたらこんなにコメントしてくださる方いるんだって本当に嬉しくって、ですから私もね本当に皆さんに教わることが多くって、なんか去年より今年成長できたんじゃないかなって思ってます。ということでまた来年気分を新たにしてね、大福まめこミラクルチャンネル、また皆さんのねためになるような心がね癒されたり勇気が出るようないいお話たくさんしていこうと思っているので、また応援よろしくお願いいたします。今年1年本当に皆さんありがとうございました。皆さんに出会えて、そしてたくさんの応援をいただけて本当に幸せな1年でした。また来年も引き続きよろしくお願いいたします。それでは皆さん良いお年をお迎えください。ではまた新年にお会いいたしましょう。